りの関です。今日はですね、味付けにもう迷わない奇跡のお出汁を今日ご紹介させていただきたいと思います。材料はもう簡単に水800cc、こちらみりん 100cc、薄口 100cc、顆粒のお出汁ですね 15g 入っています。こちらよく日本料理で八方だしというのを使います。そちらをですね、今回手軽におかずに使えるようにと奇跡の究極の時短レシピの81だしをご紹介していきたいと思います。じゃあこちらまずもうこのまま作っていきますね。もう簡単です。水 800cc ですね。こちらボウルかなんかに入れていただいて、あとみりんと醤油から入れていきますね。醤油、こちら薄口醤油ですね。こちら塩よりもね、醤油の方が香りがありますので、塩のように直接感じる塩分じゃなくて旨味も加わっていきます。でこちら砂糖の代わりにこうみりんを使います。砂糖だと直接的な甘みがありますけど、みりんですとまたこちらの方も風味、深みのまろやかさが出てきますので、今回も混ぜるだけですね。でこちら混ぜていただいたら、こちら 15g の顆粒だしを入れていきます。でよく主婦の方に聞くことがあります。やっぱりおかず作ったりするのは本当に面倒くさい、大変だっていうことを聞きますので、今回この81だしありましたら、野菜を入れてだしを入れて煮てもう完成。そんな時短、奇跡の時短レシピを今日はご紹介していきたいと思います。水8、みりん1、醤油1っていうことですね。そうですね、8対1対1っていうことです。これ和食料理人のそうですね、はい、黄金比率、はい、八方だしになります。簡単八方だしですね。はい、じゃあこういうお出汁ね、簡単に作らせていただきました。ご家庭ではですね、保存しやすいようなペットボトルにですね、このまま入れていただいて、保存ですね、冷蔵庫で1週間ほど持ちますので、もうお出汁暇な時に作っておいて、忙しい時も帰ってきたらこのお出汁を入れて煮るだけですので、もうこういう感じで冷蔵庫の脇に牛乳の横に置いていてください。では実際こちらを使って簡単肉じゃが、今日はご紹介させていただきます。じゃあ本日ですね、もう簡単に奇跡の時短だしを使って実際に超簡単な肉じゃがを作っていきます。材料の方説明させていただきます。まずバラ肉ですね、 150g、 2人前相当の肉じゃがの量になっております。じゃがいも本日メークインですね。で人参半分2分の1、玉ねぎ2分の1、あとスナップエンドウ4本、あと白滝が2分の1袋になっております。で実際こちらを使って簡単肉じゃが作ってまいりたいと思います。はい、じゃあこちらですね、まずはじゃあ下ごしらえしていきたいと思います。まずは人参からですね。人参ね、切っていただいて皮剥いていきますね。こちら乱切りにしていきますね。乱切りですね。乱切り、一口大に切っていきます。やはりね、料理作るっていうのは本当に主婦の方もみんな結構ストレス感じてますので、こちらをやっていただくと本当に簡単に作れますので、今日はご紹介させていただきます。はい、玉ねぎはくし切りに切っていきますね。はい、こちらくし切りです。でじゃがいもですね、こちらも皮むいて、乱切りにしていきたいと思います。天とね、血を落とすことでこう押さえやすくなって剥きやすくなります。丸いと結構手滑らして手切っちゃいますので、天地を切って剥くのがおすすめです。これじゃがいもはいろんなの種類あります。そうですね、メークインと男爵よく使うと思いますけど、男爵の方はちょっとホクホク、お好みで使っていただいて結構なんですけど、ちょっとホクホクした粉吹き芋みたいな感じの肉じゃがにしたい時は男爵芋を使ってください。メークインの方が煮崩れしにくいんで、火加減も気にせずに弱火で時短でできますので、時短で作る時はメークインがぜひおすすめになってます。はい、こんな感じですね。煮崩れしにくい特徴があります。こちらも乱切りにしていきますね。先ほど同様、火が通りやすいように大きさも大体揃えてください。はい、あとお肉ですね。このね、切る順番にもやはり時短ね、先に肉切ってしまうとまな板が油っぽくなってしまうので、まかないとか忙しい時なるべく野菜からまな板汚れない順番で切るようによく心がけてましたんでね、こういう感じで下処理をしてください。じゃあ下処理の方こちらで完成です。じゃあこちらのね、もう今下処理終わりましたので、材料を使って、じゃあ実際にどんだけ簡単なのかやっていきます。じゃあまずはですね、
サラダ油大さじ1杯です。こちらで素材をですね軽く炒めます。炒めることによって油のコーティングがされますので煮崩れしにくいと言われてます。じゃあじゃがいもからいきます。じゃがいもとまず火が通りにくい順番です。あ、そうですね、おっしゃる通りです。こちらで軽くでまた油をね入れることによって肉じゃがのコクにもつながってきますのでね、ぜひこれちょっと一手間ですけどやってください。玉ねぎも入れていきます。はい、じゃあ玉ねぎも入れていきます。はい、油をなじませていきますね。で全体に、油が回りますともう艶やかに光ってると思いますけど、そしたら湯通しした白滝ですね。こちら湯通しした白滝を入れていきます。湯通ししてお湯で、そうですね、煮ることですね。どのぐらい煮るんですか？もうね、本当に 2,3 分沸騰させてください。で煮ることによってよく何で煮るんですかって聞かれるんですけど、煮ることによって臭み、もちろん臭みも取れます。その他やっぱり味が染み込みやすくなりますので、ぜひ面倒くさがらずに湯通ししてください。でこちら馴染んできました。じゃあ先ほどのですね冷蔵庫にもおそらく入ってるだろうこのお出汁をもう簡単に入れるだけです。野菜を切って煮汁を入れるだけ、ひたひたねくらいに入れます。はい、このぐらいでもう味付けないです。もうこのままで完成しますので、あとは煮ていきます。はい、煮立つまで強火にしてください。そうするとだんだんこう煮立ってきますので、こちらですねアルミ箔で落とし蓋していきます。落とし蓋って何でするのってよく質問聞きます。なんでするかっていうのは、こちら火の周りをですね、火がこう煮汁が対流することによって均等に素材に火が通るために落とし蓋をしていきます。でこちら強火で煮立ったので中火にします。はい、もうこちらあともう8分煮るだけで完成になりますね。はい、8分煮ると言いましたが、今4分経ちました。豚肉を4分ぐらいでこちら入れていきます。肉じゃがでよく豚肉炒める方いるんですけど、炒めすぎちゃって肉が硬くなっちゃうんですね。こちらもこう茹で豚しゃぶしゃぶみたいな感じなので、すごく豚肉がふんわり仕上がりますので、こちらの方おすすめですので試してみてください。ではですね、またさらに蓋していきます。あと4分経てば完成で、じゃあこちらですね8分経ちました。こんな感じで仕上がってきます。はい、じゃあ先ほどのですねスナップエンドウですね、ちょっと上がりに入れていただいて、で最後ここで火を止めます。こちらですね、野菜切る、だし入れる、8分煮る超簡単肉じゃがの完成です。はい、完成です。はい、じゃあこちらですね、一晩寝かした肉じゃがです。このタッパーごと温めました。もう芋もねしっかりやっぱり色ついて変わってますね。お味がついてます。でもこのガバッと豪快に持っていきますね。はい、本当に簡単に8分煮るだけでできます。本当こちら作っていただくと主婦の味方となりますので、こちらのお出汁おすすめです。はい、どうも我が年、西麻布長井です。本日は試食をさせていただきます。飲食店の人事をやらせていただいてます倉田と申します。今日は一緒に食べさせていただきます。よろしくお願いします。はい、お願いします。ありがとうございます。いい感じにね、こう1日経った肉じゃがを召し上がるんですけどね、すごい香りももいい香りですうね。鼻のとこまで来て、はい。美味しそうこうです。いうのは火が経てば経つほど美味しいんじゃないの？そうですね。どんどん染み込んでいって、カレーと同じだよね。そうですね。うんはい。ではいただきましょ。いうただきます。味しみしみで美味しいですね。そうですね。芯までしっかりと味が染み込んでますからね。すごいですねこれ。すごい。この発泡だしですかこれ。
方だしいい仕事してますね。七味とかかけないんですか？いやそれはやっぱり好みだと思うんですけど、やっぱ今のこの自然体の味、まずはこちらをまずはいただいて、まずその後七味をちょろちょろどっさりとかけても、このでっかいじゃがいもにもやっぱり中までしっかり中まで味。しっかり味付いてますね。お肉も柔らかくて美味しいです。じゃあ七味が到着したのでちょっと僕はかけさせていただきますよ。またこれ味変というところでね、はい。おつゆもね本当に残したくないそうですぐらいもう全部いただきたい。まあお夜食にもいいですし、おかずにも全然いいです。多分お子様にもゴロゴロとしたところでね喜んでいただけるかと思います。大きめのじゃがいもですけど、これだけしっかりしてると子供は喜びますね。そうですね。はい。この味だとね全然お子様も本当にそうですね。美味しいなと。ぜひご家庭でこの八方だしをしっかり作っていただいて、何でも入ってるのでしっかりと作っていただければと思います。よろしいですか？はい。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。ありがとうございました。